はい、皆様、青い部屋ニュース1月23日号でございます。ネロです。戸川雅子でございます。おばさんや。いやね、っていうかね、今日は大雪ですよ、今外。大雪なのに随分来てくださったね。そうですね。いや、っていうかね、あの来てくださった時にはまだね、あの雨がポソポソ降ってるぐらいだったんですけれども、こうね、今ね、あの上見たら大雪。本当？もうあなた見てないから言って、大雪ですよ、もう本当に。見てないわ。こんなの今ね。私雪女なのよ。あれ、そうね。初めて聞いたけど、そうよ、綺麗なのは雪女なのよ。あなたは雪女だから綺麗だということですね。そうなの、そうなの。はい、ついにですね、戸川は自ら妖怪ということをですね認めました。はい、前々からね、怪しいと思ってたのよ。あ、そう？うん、なんかまあ、なんか常時普通じゃないかい。普通じゃないな、いくらなんでもって思ってたんだけど、まあ、あなたもう身も心もよ、ね、普通じゃないのが当たり前でしょ。あ、そう、じゃあ雪女さんということでよろしいんですね。うん、私のツイッターってのは届いてるのか届いてないのかよくわからない。いや、結構ね、でもね、最近あの僕いろいろあの聞いてますよ、戸川さんのツイッター見てるっていう話は。もう、もう慎太郎の悪口からさ、慎太郎の悪口からなんか新しく芥川賞で、まあ芥川賞でね、あんなねバカバカしいね喧嘩することはないよ。なるほどね。私はほら、江戸川乱歩賞の時って、それはね、もちろん江戸川乱歩賞を取った時っていうのは、うんうん、散々ね、あのマスコミの餌食になりましたよ。あ、そんなの当たり前なの。まあね、だってね、うん、突然ね、それまでね、何もないね、本当にだって物書きのね、あのとね、こうやって応募してるところなんてね、本当に名前もなければね、何もない、お金もない、何もないですもんね。何にもない。それが突然賞を取ったらですよ、あれよあれよと時代の寵児というわけでしょ。これからじゃん、私たち。いやいや、知らないけど、その芥川賞の話はさ。でもだってあれじゃないですか、あなたなんてさ、あのいきなりだってね、そこら辺で OL やってるさ、もう下積みのね、ストリップ小屋で歌ってた人だったわけじゃないですか。それがですよね、ある時ね、ストリップ小屋に電話かかってきて、江戸川乱歩賞になったとね、取りましたよと。そうしたらこの人、江戸川乱歩賞ってなんだいっつって、新しいなんかの賞に出るのかいみたいなね、話になっちゃって、周りはみんなね、初めてテレビに出るっていうのはおめでとうって言われてさ、ってなんか、どうだったんですか、その時の気持ちって。だってそれまでさ、あなたのね、そういういろんなのを見たり聞いたりしてるとさ、もう報われないわけじゃん。だからそれはしょうがないじゃないの。ものすごい恨みつらみよ、ね、恨みつらみが、うん、要するにエネルギーになったって。これは本当にみんなさに言いたい。そうだね、恨みつらみ持ってないのダメよ、うん、あなたもうツイッターなんて恨みつらみのね、ね、連続極地ですね、連続。そうですよ、もうほとんどね、あの慎太郎なんてのは勝ち組だったらダメなの。ああ、なるほどね。こういう風なですね、やっぱり人生の紆余曲折を経てきたですね、戸川雅子がこの時代をね、この今の日本の時代、そしてズバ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 と切って切りまくるツイッター、よろしくお願いします。そしてですね、今日今雪が降ってるって言ったね、さっきね、こちら雪が降る街に哀愁のシャンソン、軽井沢です。特別ゲスト、戸川雅子さんを迎えて昭和ノスタルジーを語るというわけですよ。2012年の2月25日、土曜日、あなたもなんだよ。はい、私も出ます。軽井沢のですね、プリンスホテルで、ね、ディナーショーというか、まあフォーラム特別賞ということでね、やらせていただきます。軽井沢にね、近い方いらっしゃいましたらですね、ぜひこちら問い合わせていただき、5000円よ。はい、問い合わせていただければなと思います。こちらちょ、まあ、プリンスホテルに電話すれば分かるんですね、多分ね。そういうわけでよろしくお願いいたします、ね、雪とシャンソンっていうのもまた合う。いや、いいと思う。だから雪が降るっていうのをまず歌うから、まあ、まずね、そういうわけでございます。なので今日はね、本当にしんしんと雪が降ってる中ですね、あれなんですけれども、本当皆さんね、とにかくいいから、こういう日はね、自分の宣伝した。あ、はい、わかりました。じゃあ僭越ながらやらさせていただきますね。毎回すいませんね、これね。でもね、言わないと忘れられちゃうとね、困る。そう、ね、毎回言いなさい。それなんで今日はちょっとさらっとね、言わせてもらうんですけど、2012年3月16日私ネロのソロライブが、ここさらば東京でございます。そして私はもう念頭にね、今回決めたんですよね、ソロライブって言ったら、まあ、年に1回とかさ、まあ、普通そうなんだけれども、でも今回はね、季節ごとにやろうとね、やっぱりちょっと自分のそういう表現というのを突き詰めたりね、したいなと。そして皆様とね、どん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 そういう楽しい時間を分かち合いたいなということでですね、
毎季節ごとにやりますんで、ぜひ来てください。スプリングバ